島田紳助さんが地上波に出れなくなった理由って皆さん覚えてますか？反社会との交流があったということが伝聞された時に、それに対してもう言い訳することができなくなって、もうそのままやめてったということなんです。テレビから消えた。私もおなじみで重箱の隅をつつく気はありませんし、それが犯罪行為でもなければ、違法行為でもない、別に、罪を犯したわけじゃないんであれなんですけども、実はその島田紳助さんが、そこの関わりがあったという組織っていうのは、6代目山口組の中核組織で、東大阪に本部事務所がある、布施に本部がある、極真連合会との絡みがあるっていうことなんです。この極真連合会という組織は、渡辺二郎さん、プロボクシングの世界チャンピオン、それから羽賀健二さん、その方たちも関連してたっていうのはもうこれはもう事実です。で、そこの組織に島田紳助さんが関与してて、そこの内容までわかりませんけど、週刊誌の伝聞によりますと、自宅の出入り業者だった植木屋さんか、その、で、ところにトラブルがあっても俺のケツの内は極真やぞということを言った言わないということが週刊誌に出て、もうここが抑えきれないということでやめて、テレビから出てったっていうことだと思うんです。この6代目山口組の極真連合会というところは解散になりました。解散になって、まあ、残ってる組員はそれぞれ別のところに行ったりということで、そのトップの会長は、片木になりました。ということは、もうここが出てこないから出てきたんだろうとしか私が思えません。掘っていっても、その極真連合会がもうないわけですから。突き詰めていくと、その極真連合会というところがないということであるから、まあ、ここはいよいよもう出てもいいんだろうということで、まず YouTube から、私見ました、一通りのものを。まあ、それがいいものかどうかはわからないです。その、みそのさんが大変だからどうのこうの、いや、直接お金を助けてあげたいのを、こういう形でって、再生回数もお金も、だったらわからないように、みんながわからないように、金渡しはいいじゃないですか、500万でも1000万でも。そんなこと言わなくて、わざわざ出てきてですよ、テレビに映ってこういうふうに報道されて、いいことしたみたいな、変わらないですね、この人、本当に。まあ、私にもしこれが違うっていうなら言って喋ってこればいい。だけど、それは間違いない事実なんですよ。で、別にそれが悪いって言ってることじゃないんですよ。だけども、そういうふうにして出ました。もう次から自分でチャンネルを持つこともない、どうこうすることもない。そんなことはわかりませんよね。でもこの反応を見れば出てくるんじゃないですか。でも出てきたら私は叩きますよ。まあ一緒だよねって、5万再生10万登録、ただ登録者数が増えれば、ただここからですよ。そこからなって、みそのさんの他の関連動画まで引っ張って再生回数が伸びればいいですけど、そこだけポンと、確かに来月の収益は大きいでしょう。そこから続くかどうかまた別物なんですよね。